くれ。始まった。こんぐらいでいいよね。まあまあまあいいや。あ、もうちょいシャ早い。逆はもう一回逆目を焼いた方がいい。メスどもがうるせえもんね。メスどもがうるせえやろ。臭いよ。焼き加減。これやばいよ。肉の声聞いた？聞いた。なんでひっくり返した？いやいや。いや、それはもうさ、やつらが切るやろ。大人やろ。裏返して裏返して裏返して。やばいやばいやばい。やばい。やばい。やばいやばいやばい。やべえ。あ、もういい。あと試合よ。よし。オッケーオッケーオッケー。取るよ。オーケー。うえー最高。次失敗すんなよ。違うね。お前焼いてる。まあまあ、まだ何もしてない。塩コショウ。いや、これね、塩コショウと塩。風がやべえね。ほら、あれが一部で。いかつるぎょうさいや、さっきね、なんでムラになったかっていうと、これ常温に戻したかったの、本当は。怠ったろが。なんで常温に戻してないよ。というこだけど本当は焼く前に30分ぐらいちょっと。と？常温やったよ。さにや。肉の声聞かない。いや、若干の常温。ちっちゃな声してるわ。プチプチプチ。いや、いいね。いや、いや、いいね。いや、ちょっと表面にこう汗かいてきたら、これで温度調節してる。まだ汗かいてねえってお前。ああ、お前肉に触ったな。あ、いいよいいよいいよ。来てる。やっぱでかいけどさ、ちょっとムラができる。いや、そこない。おーい。片面よく焼けていこう。それがいい。あ、これ火が植えてきた。あれ。ほら、だけでけえ面積から焼かな。持ってかれるこれ。あ、いいね。やばいね。こっちやったけ。強い強い。これ聞いた。聞いた。絶対やばい。絶対やばいって。これ俺なんだよ。俺なんだよ。これ絶対うまい。やべえもん。これがちょっとむしろここから入るといいぐらい。塩コショウでいい？いいよいいよ。いいよ。ほらほらほら。あ風で流さねえよお前。計算せんやん。風の計算し忘れたろ。あ。いや、忘れてた。風鈴外した。ここに集中してる。いや、もういいかもしれない。いや、いいよいいよいいよ。もういいよいいよ。ちょっと疲れ、ちょっとむずい。いや、そいつももう俺生きてえもん。生きて。半生で生きてえ俺。あ、もういいよ。あ、いける。いけるいける。寄せろ寄せろ寄せろ。絶対いい。うわー。完成しました。はいここむさぼっていい？いいよそれ。それ一番うめえとこやけ。油がめっちゃ乗っとる。